大阪でお笑いライブを作っているジョイプロジェクトです。今回は10月21日に行われる新しい賞レースつかみ1グランプリについて説明する動画になります。もともと TBS 系列の朝の番組ラビットで1月に行った企画で、6月に2回目が行われ賞レースに昇格しました。ルールは漫才の最初のつかみが一番良かった芸人を決めます。各回の出演者はこちらになります。第1回は七曲り、第2回はピン芸人竹下ポップさんと花井二等兵さんのユニットダブルケージが優勝され、ロケ出演権を獲得されました。今回予選から勝ち上がったのはこちらの16組になります。優勝賞金は100万円をつかみ取り、キャッチコピーは日本で一番短い賞レース。放送は10月21日土曜日お笑いの日の枠内、昼15時30分頃から生放送です。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いいたします。次の動画ショートでお会いしましょう。